あなたのハートによろしくどうぞ。今回もご視聴ありがとうございます。最近ね、通販の CM を見ていて猛烈にね、興味が湧いて欲しくなったもの。超高レンズのサングラスですね。こういうね、日陰とか屋内だと紫外線をね、浴びる量が少ないからレンズの色が薄くなると。でね、屋外に出て紫外線量が多いところに行くと一転してね、レンズの色が濃くなると。だからね、室内、室外、もう四六時中ね、もうどこでもつけてて、快適にいられるというようなね、感じのサングラスということで、ものすごくね、興味が湧いて欲しくなっています。が、実はですね、これが超高レンズのサングラスです。3年ちょっとね、使ってきて、で、やっぱりね、実際にこのレンズの色って変わるのっていうのがね、まずね、大きな疑問の一つだと思います。で、そのね、レンズの色がどう変わるかっていうのを一つ検証してみたいと思います。あとはね、本当にもう夜でもつけてて平気なのっていうところとか、そういったね、使用感を紹介したいなと思います。それじゃあね、行ってみましょう。室内だとこんな感じの色の濃さですね。濃さっていうかもう相当薄いよね。太陽のね、下にいた時と比較するとね、すごくわかると思うんだけれども、ほんとね、濃いめのサングラスだと、室内に入ったらね、ちょっと見づらくて、僕の場合はね、外したりするんだけれども、このね、超高レンズのサングラスに関しては、ほんとこの今の色味、だからね、ほんともうクリアなレンズにちょっとね、黒を足したほんと薄いサングラスを使ってる状態で見えてると。もうほんとそのまんまですね。試行錯誤を繰り返して超高レンズのね、色が変わっていく状況を撮影することに成功しました。気分はね、BBC のドキュメンタリーカメラのあの感じ。比較用に透明な状態をね、静止画として下に置きました。上はね、等速で色が変わる状態を流しています。超高レンズのね、色が変わるイメージって瞬間的にね、パパッと変わっていってるのかなと思ったんだけれども、実際はね、こんな感じでじんわりと変わっていってるんだよね。自分でね、つけてる時っていうのは色が変わっていくっていうのはね、全然意識できないんだけれども、こういう具合にね、変わっていってるのが撮れたっていうのはね、個人的に大満足です。下と比べるとね、明らかに別のレンズの色になってますよね。通販の CM にインスパイアされたね、片側のレンズを手で覆うとね、果たして色が薄くなるのかっていうのをね、やってみたいと思います。はい。ちょっとね、とりあえずこれでね、1分間覆ってみたいと思います。で、これでね、1分経過しましたね。それじゃあ、指の方外してみます。どうです？モニターではね、全然わかんない。変わってるのかな？今回、オークリーの超高レンズだと、こういう状況だとこう見えるよっていうね、検証なんだけれども、そのね、比較用として同じくオークリーのプリズムロード、こいつをね、同じ状態で比較用として使っています。晴天の昼過ぎの検証から行ってみましょう。ほんとね、いいお天気ですよね。で、この状況で超高レンズだとこんな感じですね。薄いね、サングラスな見え方ですね。プリズムロードだとこんな感じですね。全体に赤みがかかるというか、ちょっとね、独特の色味ですよね。比較するとね、はっきりわかりますよね。レンズによって見え方ってこんな変わるんだって思いますね。次は3時ぐらいの日差しが柔らかくなった状態でのテストですね。超高レンズだとこんな感じです。プリズムロードだとこんな感じ。やっぱりね、日が出てる時はプリズムロードの方が僕はね、こっちの見え方の方が好みですね。同時に見るとこんな感じ。なんかね、プリズムロードの方が輪郭がくっきり見える感じですね。次は日が暮れて、ライトなしでギリギリ走れるかなぐらいの状況の場合ですね。
超光レンズだとこんな感じですね。これでもね、走れるっちゃ走れるけれども、ちょっと不安で、やっぱりね、ライトつけたくなりますね。プリズムロードだとこんな感じ。これはね、ちょっと NG ですね。サングラス外します。比較してみるとこんな感じですね。超光レンズでね、かろうじて、このまま走れるかなと、やっぱりライトつけたいところですね。プリズムロードはないですね。外します。そして日が暮れてね、ライトなしでは走れない状況でのテストです。超光レンズだとこんな感じですね。これでね、ボルト800の800ルーメン以上だったら超光レンズつけたまんま走れるかなって感じですね。プリズムロードだと、これはね、ちょっとボルト1200の1200ルーメンでも厳しいですね。サングラス外しますね。比較してみるとこんな感じですね。やっぱりね、超光レンズって、ここで比較するとね、はっきり色が薄くなってるっていうのがわかりますよね。屋内の見え方での検証としてショッピングセンターの駐車場に来てみました。超光レンズですね。ほんとね、普通のメガネにちょっと色ついたぐらいの感じですよね。あんま違和感ないですよね。プリズムロードはこんな感じ。明らかにサングラスですね。比較するとこんな感じ。屋内にね、いると超光レンズってね、サングラスじゃなくなってますよね。ほんとね、同じサングラスにして、結構ね、色のね、変わり方っていうのは、この室内と太陽の下をね、比べると、すごくね、変わってるっていうのはわかるんだよね。でもね、自分でつけてると、そのね、変わっていく瞬間っていうのは全然感じないし、で、室内での見え方と太陽の下での見え方っていうのもそんなに変わらないんだよね。だからね、超光レンズを買う前までのイメージっていうのは、太陽の下だとね、濃いめのサングラスみたいに目を保護してくれると。で、このね、室内にいると普通のね、メガネみたいなクリアなレンズになって、つけてるのを全然意識しないというようなね、イメージがあったんだけれども、そこまで極端ではないですね。むしろね、今この室内で見てる色の濃さ、これがね、太陽の下に行ってもそんなに変わらない感じです。ちょっと暗くなったかなぐらいな感じ。だから、真夏の炎天下だともっと濃くなってほしいなって思ったりすることがありますね。だけどね、やっぱりこの一本で室内、それから太陽の下、で、車乗ってても、ね、ショッピングセンター行ってもずっとね、つけっぱなしでいられるっていうのはね、すごくね、メリットがあるかと思います。